一番。よかったら一杯付き合わない？いいけど、さっちゃんは酒強いからな。軽く一杯ってことでよきゃ付き合うぜ。なんで最初からそんな逃げ腰なの？あんた酔わせてどうこうするわけじゃないし。なんだ、そいつは残念。さっちゃんってよ、実は今もキャバのママなんだよな。雇われのだけどね。一応言っとくと、その前は店のナンバーワンキャバ嬢だったんだぞ。じゃあ俺相手に飲んだってつまんねえかもな。気の利いた会話とかできねえからよ。そんなの期待してないって。私もそんな大層なもんじゃないし、あんたは客じゃないから気楽に飲めるのがいいの。そのキャバの営業は今どうしてんだい？オーナーは野々宮ってことだったよな。差し当たり店の女の子たちが店を見てくれてる。私は全然心配しなくて大丈夫だってさ。さっちゃんも店の娘たちを信じてるってことか。経営面も最低限は仕込んでたからね。私は教育熱心なママだったってわけ。そいつを自分で言うとこがたまに傷だ。そうね。それにその教育熱心があだになって家族とも喧嘩してた。家族ってなのはか。あと施設に入ってた親父さん。今はナノハたち落ち着いているみたい。あんたたちのおかげでね。父は別の真っ当な施設に入ったし、ナノハは前までやってた事務系の仕事を探してる。二人とは連絡取り合ってんのかい？いえ、全然。キャバの子たちがこっそり様子見て知らせてくれるの。私が姿見せたら多分ナノハ怒るから。なんでだよ、そこまで仲悪いのか。まあね、もう七八年は会ってない。電話では話しても会ってはくれないみたい。会おうって言うと何かと理由つけて断られちゃう。まあ元は全部私が悪いんだけどね。まだ聞いてるぜ。つまんない話だよ。それでも聞いてくれんの？気にすんなって。どんな内容でもさっちゃんの話ならいくらでも聞けるからよ。ほら、じゃあ私が仕事の愚痴を10時間話しても聞いてくれるっていうの？ああ、お安い御用だ。優しいのね。それで菜の葉と仲違いした理由ってのは？まあ私がおせっかいすぎたせいだよね。あの子のやることなすこと全部に口出してたから。うちは物心ついた頃から母が病気がちでね。だから私がおっとりした妹の面倒を見なきゃって。面倒を見るって、双子なんだから同い年の妹だろ。性格が違ったし、菜の葉は容量も悪かった。私の方は母譲りで我が強かったし、よなれてたかな。寝たきりの母も私のことを頼もしく思ってた。多分菜の葉にでおっとりな父よりもね。なるほどな。父は小さな会社の営業で稼ぎが少なくてさ、それを助けるために私は中学出てすぐバイト、そして割のいい水商売の世界に入るまでそんなに時間はかからなかった。家族の家計を支えていたのは全部この私。母が亡くなってからその思いはより強くなった。だから菜の葉にだけはいい大学に行ってもらって真っ当な人生を送らせたかったの。それでおせっかいを焼きすぎた。うん。あの子が進学する大学も私が決めたし、仕事も安定した事務職にしなさいとか。でもあの子にとって最悪だったのは、付き合い出した彼氏のことまで私が口を出したこと。私はダメな男の条件を並べ立てて、彼氏がそれに当てはまらないかしつこく聞いたわけ。なんだよ、そのダメな男の条件って。不潔、
お店で店員に偉そう、女を見下す、知り合いが偉いとか有名人だとか自慢する。他にもいろいろあるけど、菜の葉の彼氏はそのほとんどに該当したみたいね。コンサル会社を起こしてるとか言ってたけど、私はあの子にすぐ別れた方がいいって言った。それで菜の葉にキレられた。物は投げられたし、怒鳴られて大泣きされた。その様子を見ていた父にもね。ん？なんで親父さんにまで？父は自分の稼ぎがないせいで母を治せなかったと気に病んでた。だから私の稼ぎが良くなると肩身が狭かったみたい。以来私に何を言われても言われるがまま。でその時になって、菜の葉が私に束縛されているのもずっと助けてやれなかったと泣き出したの。こらえてたもんが一気に出てきたんだな。そう、要するに菜の葉の彼氏問題はきっかけでしかなかったんだけど、その時だよね。私は初めて自分が家族に疎まれてたことに気づいた。さっちゃん、それが7年か8年前、私は家を出て仕事に精を出し続けてたわけ。そしてこの間、野々宮から電話をもらって家のトラブルを知らされた。あの菜の葉がソープで働いてまで私に助けを求めてこないなんて、ショックだったよ、本当に。菜の葉が乙姫ランドにいたこと、さっちゃんは何も知らないことにしてるんだったな。あの子にしてみれば、私にそれを知られるのが一番嫌なことだろうから。ま、そうかもな。いつの間にか飲みすぎてたみたいね。私ここまで話す気はなかったのに。お酒、付き合ってくれてありがとね。一番みんな何かしら抱えてるもんだよな。それを言える誰かがいりゃまだマシってもんだよ。